ありがとうございます。ラス・セレシータスです。こちらの三島の方では毎年のようにミルカミルカさんから呼んでいただきまして、普段は3人で活動しているんですが、北海道在住の森末雅子さんと去年一緒にやりましたら、ミルカミルカの方からですね、今年もぜひ4人でやってほしいというリクエストがありましたので、4人で参加させていただきました。毎年結構出させていただいているので、今年はちょっと新しい曲も増やそうということで、4曲やりますが、3曲新しい曲を持ってきました。1曲目はワイノペルアーノといいまして、ワインのペルーのですね、とてもなんかこう穏やかな感じのワインの曲をお届けしました。で次の曲はリンダ・ベジャといいましてサンファニートなんですが、雅子さんが入ってもらうとマンドリンの音が入れるので、去年と同様にサンファニートをやってみます。もしよろしければ手拍子もお願いします。ありがとうございます。次の曲はですね、アニメソングと書いてあるんですけども、メドレーでジブリの映画の中から2曲つなげて、セレシータス構成でやってみます。2曲目はつい一昨日でしたかね、テレビでやってたみたいなんですけど、その曲をやります。
さびの鳥夏色の街は見えるかしら昨日の愛それは涙やがて乾き消えるの明日の愛それは膨らむ終わりのない言葉夕日の中振り返ればあなたは私を探すかしらありがとうございます。では次が最後の曲になるんですが、後年のどこかでという曲で、ミルカミルカのファンの皆さんでしたら実はミルカミルカの皆さんが演奏するのを何度も聞かれていると思うんですけれども、実はこの曲は伝統曲ではあるんですが日本語の歌詞をつけたのは実は私でありましてそれでそれをですねアンデスのこだまというコンサートで演奏した時に、ミルカミルカの森野さんと三浦さんがたまたま聞きに来てくださってこれを聞いてミルカミルカでもぜひやってみようというふうに思っていただいてそれからもう結構ミルカミルカの中では、定番のように演奏していただいています。どうもありがとうございます。ということで今日は、久しぶりに私たちもやってみようかな。で なぜやったかと言いますとですねそうだ園部さんラス・セレシータスという YouTube のチャンネル作ってましてでこの曲をつい最近上げてもらったんですけども今日ちょっと都合で来れなくなったんですけどその YouTube の映像ですねイラストを描いてもらったのがアンデスの家ボリビアというお店をやっている何ですか福岡えりさんが私たちの似顔絵とかイラストを担当していただいてとてもなんか可愛い仕上がりとなったのでぜひここで曲を聴いて YouTube を見ていただきたいなと思いましてこの曲を選びました。いいですか？そうですね、はい、では聴いてください。これをちょっと言った方がいいんじゃない？これはねとかなんか雅子さんのお友達が作ってくれたというのでじゃあせっかくなので今日の衣装はこれをつけて青と白にしようかということでそんなとこです。はいでは
ありがとうございました。ラスセレシータスでした。ありがとうございました。